強火にしたらあかんか。いいかな。できてるかな。どっかな。ウグイスだった。春みたい。農家の娘は米粒を一滴もめっちゃふんねん。あつるるるあつ。じゃあな、固まった油がな熱いまだんねんって。こんなもんかな。ごきぎょ。真ん中と端っこ。いただきます。うまっ。ちょっとこれとこれよく飛んでる。ふふ、私は飛んでます。飛んできそう風で。で、その間にちょっとこのまな板シートいらんを、あれ、あんま匂いしへん。使ってんの？ちょっと古いやつ。痛くない。出来上がり。これは初めて作った料理。うまっ。おいしいよこれ。
かわりください。あ、嬉しい。おかわりいただきました。お父ちゃんくれるお魚やし美味しいな。プリプリや。いただきます。熱いかな。何これ、めっちゃ肉厚やん。めっちゃ美味しい。何このお魚、名前わからん。いくで。よいしょ。私すっごい芋けんぴ好きなんですって言ったら、お芋さん好きな人に買ってもらえて嬉しいですって言ってくれはった。いただきます。プレーンから。美味しい。うまっ。3つで1000円。頑張れ頑張れ。